じゃん。だってね、バドミントンやろうと思ったの。でもね、雨が降っちゃった。すっごいやる気満々だったのにさ。バドミントンは惜しいね。惜しい。残念。得意なんだよね。大得意。大得意なの。そうか、一緒にやりたかったよ。ね、残念。どうすっかね。もう全然別に面白いことないのとか。ない。確かにない。ちょっといいこと思いついた。なにちょっと。なにマジでなんすかなに一緒に行こう。頑張ってきた。